億万長者合宿リターンということでね、始めさせていただいております億万長者シリーズの私と吉谷さんの対話なんですけども、今回はですね、マインドブロックを外せない人へのメッセージということなんですけども、実はね、私の速稼塾の最上級コースはもうずいぶん昔に始めてですね、今はもう受講生さんは年に1人ぐらいの感覚なんですけども、ここにはですね、奥義が出てるんですよ。それはですね、マインドブロックなど存在しないってことなんですよ。結局ね、このマインドブロックを壊しましょう、マインドブロックバスターですっていう人ってのは、もともとないマインドブロックをあるというふうに暗示をかけて、そしてそのもともとないマインドブロックを壊すふりをする姑息な戦略だと私は思ってるんですよ。人間にマインドブロックなんてありませんし、潜在能力なんてありません。精一杯やってその程度なんですよ。厳しいことを言いますけども、速稼塾の最上級コースでお伝えしている内容なんで、もうね、隠さずに全部言いますけども、マインドブロックがあると考えている人、もしくは、マインドブロックを壊しましょうって語りかける人、こういうのは私の、もうね、行動の範疇にはないですね。マインドブロックなんてもともとないんですよ。単なる、苦手とかね、先入観があるぐらいで、それをマインドブロックっていう言い換えればそうなんですけども、よく言うマインドブロックなんてのはね、もう存在しないわけですよ。で、顔出し覚悟、顔出しする覚悟がないんだったらもう金持ちを目指さないでくれと、これも申し上げております。顔を出すとか出さないとかってね、なんかよく言う人いますけども、だったら仮面かぶって毎日生きてるのかって話なんですよ。で、朝起きてコンビニ行きますよね、顔出ししてるんですよ、みんな、ね、バスに乗りますよね、不特定多数の人がみんないるんですよ。電車に乗ります、不特定多数の人いっぱいいます。グリーン車に乗ります、不特定多数だらけです。顔出ししてるじゃないですか、普段から。人生の 99% 以上は顔出しなんですよ。なんでね、 YouTube みたいな再生回数がしょぼい人が顔出ししたくないとか言ってね、でこれはね、もう自己顕示欲、自意識過剰、自己評価高すぎるんですよね。こういう人は金持ちにならなくていいです、もう顔を出さないと。顔を出さずに金くれって言ってるわけですよね。強盗みたいなもんですよね、覆面して銀行強盗、こういう人とはね、もう対話をしたくないですね、私はね。で、金持ちになる以外大切なことあるのかってことも速稼塾の最上級コースでは言ってます。ちょっと今日はね、ズバズバと厳しいことばっかり言いますけども、私はだからコンサルなんてしたくないのはこういうことになるんですよ。要するにね、ついてこれる人だけついてきてもらって、もうなんか御託を言う人はね、ほっとくのが最上級コースです、速稼塾の。だから年に一人ぐらいしかついてこれないんですけども、その年に一人しか、ついてこれない人ってのはやっぱりね、圧倒的な結果出しますよ。で、金持ちになる以外大切なことってあるんですかね。金持ちになりたいって言って入ってきて、じゃあ金持ちになる方法を教えるけど、それは嫌だっていうわけですよね。だったらそういう人はもう来てもらわなくていいんじゃないかなと思います。だからね、まとめますけども、いろいろこうマインドブロックだとかね、なんか顔出しとかなんとか言いますけども、やります以外の人の話は聞かないっていうのが私のコンサルなんですよ。だからコンサルっていう、世の中にコンサルっていうのがもう甘っちょろくって、どっちかって言ったらもうね、激しいこと言ったら泥棒みたいなもんなんですよね。期待させて対話を引き延ばして、延々と目的になんてたどり着かないのに、ずっと付き合いを続けさすみたいなことしてるわけなんですよ。だからまあ、私はよく言うコンサルっていうのは、提供する方も受け取る方もどっちもどっちだなと思うわけですよね。というのが最上級コース、速稼塾の最上級コースで話してる内容なんですよ。だからみんなね、腹立ちますよね、多分こんな話聞いてたら。まあだからね、最上級コース受けた人あんまりいないのかもしれませんけどね。まあでもね、私はね、本当にそう思う部分があるのと、あとは、最上級コースを目指してない方に関しましては、コンサルっていうかね、マインドブロックっていうか、別の形で、なんて言いますかね、マインドブロックってのをある意味認めるレベルはあります。マインドブロックがあるんだっていうふうに思っちゃってる人は、マインドブロックはね、いろんな方法で解除していきましょうみたいなことをね、話さないといけないんだよ。だから私がそっちのレベルに合わせないといけないんで、永遠に稼げるレベルに来ないわけですよ。だから本当に稼ぎたいんだったら、本当にね、お金が欲しいっていうんだったら、ノーっていうことをなしにしてね、ついてこれる人だけしかそれはできないかなと思います。なんと言いますかね、ことね、そのビジネスとかなんか甘いっていうかね、なんでしょうね。甘いっていうか、大した努力もしてない私が言うのもあれなんですけども、
ネットビジネスをはじめとしてね、情報発信をしてお金を稼ぎたいっていう人が、情報発信の方法はああでもないこうでもないってこだわるっていうのは、まあどうしようもない話だと思うんですよ本当に、でもまあこういうことを言っててもね、ちょっと話にならないんで、じゃあマインドブロックをね、持っていて解除できないっていうふうにちょっと笑っちゃうんですけども、すいません、悩まれてる方に、申し上げますけども、別のマインドブロックをセットしてほしいなと思うんですよ、マインドブロックってのはきっと先入観とか固定概念のことなんですよね。それはね、でも壊す必要はありませんし、解除する必要はありません。これはまあ速稼塾の一般コースでお話していることなんで、ここから柔らかくお伝えできますけども、どういうふうにね心理っていうのができてるかって、私はねピラミッド型に3段階に分けてます。こういうふうな三角形、ね、まず一番最初にマインドブロックっていうのがあるんですよ。マインドブロックは何かって言ったら、人を殺してはいけませんとかね、赤信号を渡っちゃいけませんっていうふうに教わって、確かにそうだなと思ってる先入観や常識とかね、固定概念のことなんですよ。だからアフィリエイトで100万稼ぎましたっていうふうな実績を作ったら、それはすでにマインドブロックになります。私にアフィリエイトやらしたら月収100万なんてのはもうね、ちょちょいのちょいなんですよ。だからアフィリエイトで月収100万稼げるっていうのは私のマインドブロックなんですよね。だから稼げないっていうマインドブロックが私には当てはまらないんですよ。で、稼げない人が、稼げないってマインドブロック持ってる人には、それをね、まあ稼げないままでいいわけなんですよ。その代わり、そのマインドブロックの上に、マインドブロックの上にですよ、マインド、新しいマインドをセットするわけですよ。で、そのセットを積み重ねていくと、マインドブロック固定概念の部分がだんだん小さくなっていってですね、まあアフィリエイトで100万は稼ぎにくいけども、たまに20万とか30万とか稼げるよねって形が出てくるんですよね。あとはその組み合わせで新しいマインドセットができたわけですから、まあその20万30万なら、それを外注化して100万に持っていくっていう風に工夫すればいいだけかなと思いますよね。で、一番上にあるのが何かって言ったら、これがねマスターマインドなんだと思います。三角形の一番下、土台が先入観というね、マインドブロック、常識とかね。で、だからこそ学習して体験をして新しいマインドをセットしていくんですよね。それマインドブロックの上にセットするわけなんですよ。で、最後はマスターマインドって言って、自分の内側を発現させてですね、だからよく言われる内側からね、快楽とか、苦痛とか未来ってものを想起させるんですよね。まあ、そうなるとすごく楽です。こうやって目を閉じるだけで美味しいものを食べる、その感覚をね、脳に感じさせることができるんですよまあ目を閉じなくてもなんですけどね。だから人から悪いこと言われても、自分の脳に快感を、快楽をね、感じさせることができますので、マスターマインドできると。これ非常に楽なんですよ。自分の先入観をいかようにも作り上げることができて、一瞬で自分の感情を右に行ったり左に行ったりさせることができるんで、外部の情報がいらなくなるんですよね。まあそういうことをね、お話しすることがあります。ちょっと今回はね、どぎつい内容だったかもしれませんけども、まあそういうふうにして人の感情をいろいろと動かしながらね、語りかけていけば、通じるものと、あとは振り分けられるものっていうか、はっきり分かれるのかなと私はいつも思っております。まあですんでね、まあ速稼塾参加してくださる方、本当に今1000名を超えまして、世界14カ国にいらっしゃるんですけども、本当にですね、心底つながっていけます。ただ速稼塾の水が合わない方は永遠に私のところに来ないと思います。まあ、これがいいなと思ってるんですよ。まあ、ですんで、こちら側からもね、発信するその力量が足りないところがあると思うんですけども、やっぱりね、お客さん集めてるわけじゃないんで、速稼塾は。だから、いらっしゃいいらっしゃいじゃないんですよね。お客さんじゃなくて弟子を取ることがあるんですよ、速稼塾っていうのは。まあ、弟子に対してなんで、なんとなく話を合わせたりってことはありません。決断を求めるときには右に行く左に行く、これをまあいつもはっきりしてるわけですよね。で、それに従うもの従わないものがいますけども、結果的におそらくですけども、私の言うことに最も忠実な人から順番に稼げていってるんではないかなと思いますよね。だからマインドブロックなど私はないと思っておりますで、マインドブロックがあると思わせるのも罪なんで、まあ、私の方からね、マインドブロックって言葉をみだりに使うことはないですね。どうしようか、なんかグダグダっと喋ってしまいましたけども、まあ人の考えはいろいろですね。
でいろんな人がいろんな考えを持ってるんで、こっちの人についていこうかなっていうのと、こっちの人の話の言い分が分かるなっていうのとね、派閥もそれぞれかなと思います。今回ね、吉谷さんからマインドブロックに対してなんか声をかけることがないかってことだったんですけども、マインドブロックはないということがね、結論としてあります。マインドブロックがあるというふうに思ってる方、そのマインドブロックがあるというマインドブロックを解除した方がいいんじゃないですかっていうのと、もう一つ、マインドブロックがあるというふうに思わせて、そのマインドブロックをなんとかしましょうっていうふうにね、自作自演マッチポンプみたいなことしている、こういうふうなね、情報発信者とかコンサルティングの人もちょっとまあ罪深いのかなと、私から見るとそう見えるんですけども、まあでもね、ああやっちゃダメこうやっちゃダメって私が指示するもんではないんで、そういうマインドブロックが好きな方とか、マインドブロックをなんとかしたいと壊したいって方、この組み合わせもなんかあっていいんじゃないかなと思います。まあ私はマインドブロックがないと思いますんで、よってマインドブロックの解除も全然しようと思わないってことですかね。はい、以上でございます。はい、失礼します。